ちの声が世界の端っこまで消えることなく届いたりしたらいいのにな。そしたらね、二人でどんな言葉を花と消えることない約束を二人でせーので、ああこのまま僕たちの声が世界の端っこまで消えることなく届いたりしたら